やっと来ましたか。待ちくたびれましたよ。死にたくなければそこをどくがいい。そうは参りません。今回の私はいつもと少し違いますのでね。ではなんだと。永遠なる大地よ、今授ける命をもちてこのナーギャの手足となれ。ゴービス・ザーラスも。なんと柱が気をつけて、あれはゴーレムよ。我が命に従いその姿を現せ。かの者に力を。かの者に力を。かの者を守りたまえ。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者に力を。かの者に力を。邪魔はさせないわ。
この世界をお前たちの自由になどさせ、私の剣を受け取るがいい。力が湧き私の攻撃をかわすことができるかな。こいつめ！そこをどいてもらおうぜ。